宇都宮ブレックスのストレングス&コンディショニングコーチの真田です。宇都宮ブレックス31番北川周平です。今日は骨盤の運動を紹介していきたいと思います。1つ目の運動は骨盤の前後運動をやっていきます。最初骨盤を倒した状態、そうですね、丸めた状態から起こします。これを10回繰り返しましょう。丸めて伸ばす、丸めて伸ばす。骨盤を立てるときに肩甲骨も一緒に寄せて胸を張ると姿勢改善の効果につながります。家でテレビとか見ているときに気づいたときにこう起こしてあげるとより血流も良くなって腰痛予防にもつながります。僕もよく腰をちょっと張ったりすることがよくあるんですけど、まあ、この運動をすることで動きがしっかり出て、そういった予防、腰の痛い予防とかだったりとかするので、ぜひやってみてください。2つ目の運動は骨盤を左右に動かす運動です。で、手は腰に置いていただいて、イメージとしてはこう骨盤を動かした方と逆のお尻が浮くような感じ。これも10回目安にやってみてください。で、骨盤を左右に動かすことでお腹から骨盤に出てる横の筋肉をほぐします。最初はちょっと体だけこう倒してたんですけど、真田ストレングスコーチが言ってたように片方のお尻を上げるイメージでやるとすごくやりやすくなるので試してみてください。3つ目の運動は骨盤を回す運動です。ゆっくり大きく動かすことを意識して行います。骨盤を左右に回していくことで骨盤周囲の筋肉がほぐれてきます。目安としては5周回したら今度反対回りをやってみてください。これをやるコツは、体がこう丸まらないようにしっかり背骨を立てて回していくことでしっかり、骨盤周りの動きがしっかり出るのでそこを意識して試してみてください。4つ目は骨盤をしっかり固定した状態でのもも上げ運動です。体が丸くならないようにしっかり背骨を立てた状態で行います。で、こうすることで骨盤をしっかり固定する運動とこのももを上げることで下腹部の運動になります。これをやった時に足を、背骨を立てたまま足を上げるのはすごく結構辛いんですけど、これをしっかりやることで、終わった後に、ウォーキングだったりとかそれ歩く動作っていうのがすごく足上げやすくなったりとかするので、ぜひやってみてください。今日は骨盤の運動をやりました。骨盤の運動は例えば長く座っている時とかにやると骨盤がほぐれやすく血流も良くなりやすくなります。骨盤運動を、やることで、腰痛予防になるので、生活が豊かになります。ぜひやってみてください。